ストこと聖霊との御名によってアーメン。愛する兄弟姉妹の皆様、今日は2023年7月1日伊藤尊樹御地の祝日です。カトリック教会はフランス革命から続くさまざまな近代革命によって流血の苦悩を苦しんでいました。迫害が続きました。特に国家権力の軍隊によって教皇がローマから追放されました。しかし1849年7月2日月曜日、マリア様のご訪問の祝日に革命勢力は平定され、そして教皇はローマに戻ることができるようになりました。この勝利を感謝して祝うために、当時の教皇であった教皇ピオ9世はカトリック教会は主の恩地によってあがわれたということを確認して、7月の最初の主日をイエズスキリストの意図尊き恩地の祝日として制定しました。その後教皇聖ピオ10世はこの尊き恩地の祝日を7月1日すなわち今日に定めました。さらに次のピオ11世教皇は1933年十字架による贖いの1900周年を記念して、全世界で一級大祝日として荘厳に祝うように命じました。ではこの尊き恩地の祝日を少し黙想してみましょう。尊き恩地の祝日はイエズスの御心の祝日と類似しています。よく似ています。主の尊き恩地というのは天主が払った人類の贖いの値です。人間の代わりに支払った天主の愛による代価です。主は人類をあまりにも愛するがためにご自分の血を流し切って私たちの罪を贖われました。割礼の時に流された恩地、ゲッセマネの隣で流された血の汗、また頭の先から足の先まで全身の傷から流れ出る主の大量の血潮、これら全ては価値のない罪人である私たちのために流されたものです。とてつもない値を支払った主の限りない寛大な愛を表しています。聖ペトロはこう言っています。あなたたちが祖先から受け継いだ虚しい生活から贖われたのは、つまり原罪を受けて私たちが滅びに向かうしかなかった生活から贖われたのは、金銀などの朽ちるものによるのではなく、傷もなく汚点もない子羊のようなキリストの尊い恩地によるものであることをあなたたちは知っている。聖ペトロの言葉の引用を終わります。使徒聖ヨハネはイエズスの死後、今日の福音で読んだ通り、兵士が主の心臓を槍で貫くと、その御心から血潮と水とが吹き出して流れたのを目撃しました。イエズスの恩地を入れた最初のカリスが主の御心だったのです。使徒ヨハネが見た御心からの血と水に、教父たちはヨルダン川で聖化された洗礼の水と、そしてご聖体の恩地の象徴を見ていました。私たちがロザリオの苦しみの原理を黙想すると、主の流された恩地の黙想を行っているということがわかります。なぜかというと、ゲッセマネの園で流された汗の代わりの恩地を黙想しますし、鞭打ちの時に流された恩地を考えます。また茨の冠をかむせられた時の恩地、十字架を背負いながら流された恩地、またカリワレオで十字架に釘付けにされて流された恩地などなどを黙想するからです。人間はあまりにも弱いので、強烈な苦痛に直面するとそれに耐えきれずに気絶してしまったり、あるいは絶命したりします。ですから究極まで苦しみを感じることはありえません。しかしイエズスキリストは人間として苦しみましたが、天主の力によって全ての苦しみを避けることがないようにしていました。ですからイエズスキリストほど苦しみを受けた方は存在していないと断言することができます。もちろん血を流すというのは肉体的な苦痛でもありますけども、それを引き起こさせた理由を考えると、肉体的な苦しみは主の受けた屈辱や不正義、裏切りやあざけりなど精神的な苦悩という苦しみの大きな海原の大きな大海の中の一滴の水でしかありません。主の御心は強烈な愛の炎に燃えています。御父への愛、
私たち罪人にである人類への愛です。その愛をこの世は知らずに、主を侮り続けて、傲慢にも自分を天主であるかのように行動し続けています。しかしそれにもかかわらず、それをそのことを知っていたにもかかわらず、主は人類を愛して、私たち一人一人を個別に愛して、そして私たちの個別のために恩知を全て流されました。たった一人の私のためだけであったのも、全ての恩知を父を流されて、全ての苦しみを喜んでお受けになることでしょう。私たちは聖パウロと同じことを一人一人言うことができます。私を愛して、私のためにご自身を渡されたと。愛は愛の答えを求めています。イエスキリストの天主かつ人間としての私たちの想像を絶する愛は、私たちの愛による返答を求めています。天主はお愛しして、天主は愛し、そして愛されるということを欲しておられるのです。ではイエス様を愛する、イエス様の恩知のその愛を愛し返すということは、イエスキリストを慰めるというのはどういうことでしょうか。イエスキリストと親しい友となるというのは、感傷的な中身のないフィーリングだけのことではありません。そうではなくて、私たちの人生を決定的に変えるものです。罪を忌み憎む、主の憎む罪を私たちも一緒に憎む、そして主がなさったように私たちも罪を償う、イエスキリストと共に苦しみを捧げる、これこそが私たちの言う主の求めている愛に愛を返すということです。聖アウグスティヌスは、天主は愛されることによってしか崇敬され得ないと言っています。天主に対する捧げ物は、それが捧げられる時に込められる愛にその確信があります。では私たちは一体どうやったら最も良いやり方で主の愛に愛を持って返すことができるでしょうか。愛を愛か主の愛を愛し返すにはいろいろなやり方があります。そこでもその中でも特に愛の贈り物を大切にして使うことがその一つです。主の流された恩知の 無限の功徳、これは私たちに奇跡という形で与えられて、私たちに適用されています。ですから主は私たちが奇跡をよく利用することによって自分を成果するということをお望みです。私たちが主の恩知をますます受けることをお望みです。奇跡を通して、天主は創造主としてもちろん被造物に支配権を持っています。絶対の支配権を持っています。御旨の通りに私たちが行動するように要求する権利があります。それのみかユズスはさらに意図と時恩知を流すことによって、ご受難と使徒によって贖い主として私たちに対する主権、つまり贖われた者に対する主権を得ました。私たちはイエスキリストの父よによって地獄の支配という奴隷状態から解放されました。ですからこのイエスの父をうまく使って地獄の支配から解放されるようにしなければなりません。そのためにあるのが七つの秘跡です。七つの秘跡はすべて主の恩知の功徳によってよるものです。少し見てみます。洗礼を見てください。洗礼によって三位一体の命が私たちの霊魂に住まい始めます。キリストとキリストの霊である聖霊が私たちの霊魂によって生き生きと働き始めます。そうすることによって私たちの命が主の新しい命に変化して、そして高められるのです。いわば私たちは新しい被造物に生まれ変わるのです。主は言われました。ご自分の命、自分の肉を食べ血を飲まないならば、その人の中に永遠の命はない。ご聖体がイエスとの最高の一致の奇跡であるとすると、洗礼はそのためのそれを開くための門です。イエスキリストはただ霊魂にただじっとしているだけではなくて、私たちがその全ての行動や生活をイエスキリスト化することをお望みです。回収の奇跡も見てみると、もしもせっかく
主の許しを得てにもかかわらず洗礼後を不幸にして罪を犯してしまった罪を許すためにあります。聖書聖ヨハネは自分に向かって来られるイエス様を見てこう言いました。世の罪を取り除く天使の子羊を見よ。使徒ヨハネはこう言っています。引用します。御子イエスの血は私たちを全ての罪から清める。自分の罪を告白するなら真実な正しいお方である天使は私たちの罪を許し全ての不義から清めてくださる。洗礼も改宗の奇跡も御血の功徳によって私たちを清めてくれます。ご聖体はイエズスキリストの御からだ。御血、ご霊魂、ご神聖、まさにそのままです。それを受けることです。私たちの霊魂に、私たちの霊魂に住む三位一体、霊的な私たちのキリスト教信者の霊的な糧、なくてはならない糧、永遠の命を受けるために必ず必要な食べ物、その食べ物というのはイエズスキリスト全てをいただくことなのです。ということは霊魂の命というのは私たちにとってどれほど偉大なことでしょうか。天使が私たちの霊魂において生きておられる、生活しておられる、それこそが私たちの霊的な命です。ですから私たちはご聖体によって霊的な命を養うのです。除会の奇跡、これはイエズスキリストの司祭職に参与することです。イエズスキリストというのは正義と平和の王です。その司祭職は前任者も後継者もいません。前任者がいないというのは天使が人間となることによって直接に司祭となってからです。アーロンのレビ族のように生まれながら司祭職を継続するということはありません。後継者がいないのはイエス様が司祭を辞めて別の人に譲ったからではありません。イエス様は永遠の司祭であるからです。なぜかというと決して死ぬことのない永遠の栄光の命による永遠の司祭であって、この司祭職は死によって中断することが決してないからです。むしろご受難とご復活とご昇天を通して司祭職を完成させられました。主は復活して決して死ぬことがないので、完成された司祭であるばかりか唯一の司祭になりました。除会の奇跡というのはこの唯一のキリストの司祭職に預かる奇跡です。聖パウロはこう書いています。キリストは世に入るときに言われた、あなたは旧約の生贄も供え物も望まれず、ただ私のために体を準備された。あなたは旧約の焼き尽くす生贄と罪のための生贄を喜ばなかった。そこで私は私について巻物に書き記されてある通り、天使よ、私はあなたの御旨を行うために来ると言った。聖パウロの言葉の引用はあります。イエズスキリストの生贄だけが天使に読みされる唯一の犠牲でした。そして将来にわたってこれ一つしかありません。それはイエズスキリストが司祭と捧げて、イエズスキリストが生贄となる犠牲だからです。旧約のすべての生贄、アベル、ノエ、アブラハム、モーゼ、アーロンなどなどの犠牲において、その前兆として捧げられていたのはイエズスキリストでした。そしてこれを主は天国に入ることによって司祭し完成させられたのです。聖パウルが今日書簡の中で詳しく書いています。律法の下では毎年一度自分のため、また民のさまざまな罪のためにお羊をほふった後にその血を備えて大司祭だけが至聖所というところに入りました。しかし天上の司祭であるイエズキリストは十字架の上で生贄としてほふられて御父を下げて、その尊き御父を持って天国に、本当の至聖所に入りました。ですからイエズキリストの捧げ物は地上で終わったのではなくて、この地上で始まったのです。そして天国で生贄を下げ続けて司祭職を完成しておられ、させておられるのです。聖パウロはこう言っています。今話していることの要点はこれである。私たちには天において三つの玉座の右に座しておられるほどの大司祭がいる。彼は聖書と、そして人間ではなく主が設けられた誠の幕屋の奉仕者として使えるお方である。カトリック教会の司祭職はこのイエズキリストの御血の生贄の司祭職です。その他7つの奇跡の
献身の奇跡、周囲の奇跡、婚姻の奇跡も恩知の奇跡と深い関わりがあります。これについては別の機会に黙想いたしましょう。最後に戦前の決心を立てましょう。7月は意図尊き恩知に捧げられた月です。主の流された恩知の愛に報いるために、私たちも愛を愛でお返ししましょう。つまり主の奇跡をよく受けるようにいたしましょう。ご聖体の奇跡、特に改春の奇跡、国会の奇跡をよく受けるようにいたしましょう。私たちの汗を主にお捧げいたしましょう。聖母に祈りましょう。聖母は十字架の足元で主の流血をご覧になり、それに合わせて涙を流されました。マリア様の汚れなき御心は意図尊き恩知の価値を誰よりもよりよくご存知です。聖母は誰よりもよく罪の恐ろしさもご存知です。私たちが秘跡をよく利用して、この罪を忌み憎み、罪から清められて聖化するように、聖母の御取り次ぎを恋願いましょう。父と子と聖霊との皆によりて、アーメン。